毎日サハラ砂漠の表面温度は80度に達します。約900万平方キロメートルに及ぶこの広大な砂漠は約2200万テラワット時ものエネルギーを毎年太陽から受けています。これは人類が1年間に消費するエネルギーの100倍以上に相当します。では砂漠をソーラーパネルで覆うことで永久にエネルギー問題を解決できるのでしょうか。ソーラーパネルは十分なエネルギーを持った光の粒子が表面に当たることで電子が安定した結合から外に飛び出すことで機能します。この電子が安定した状態に戻るときに電気が発生します。しかしパネルが発電する量には限度があります。ソーラーパネルは特定の波長の光にしか反応しないため受けた太陽光の半分以上は電気に変換できません。変換できる光の粒子であっても電子に当たらずに跳ね返ることがよく起こります。しかし賢い科学者、技術者や政府の多額の投資のおかげでソーラーパネルはこれまで以上に多くの電気を発生させています。パネルの表面に反射防止膜やパターンを施すことで入射した光の粒子が電子に当たる可能性が高まります。この技術により商業用ソーラーパネルの効率が 10% 台から 25% 台に向上し、実験モデルでは最大 47% に達しています。さらにソーラーパネルの価格は過去10年間で 89% も安くなっています。これは同じ材料を使用する他の技術の国際的なサプライチェーンのおかげです。これらの要因から太陽光発電は地球上で最も安価な電力源となりました。インド、中国、エジプト、アメリカなどの国々ではこのような新しいパネルをすでに砂漠に導入しています。これらの国々の巨大な太陽光発電所は15から56平方キロメートルに及び、太陽が高く昇っている時には何十万人もの地域住民に電力を供給することができます。しかしこれらの発電所は非常に高温になります。太陽電池で変換や反射できなかった光は熱として吸収されるためパネルの効率が低下します。適切な温度を維持するためにファンを回したり水を巡らせる冷却装置が膨大なエネルギーを消費することもあります。このような装置があっても砂漠に設置されたソーラーパネルは自然の砂地の環境よりもはるかに多くの熱を吸収します。これは既存の太陽光発電所の規模では問題になりませんでした。しかしサハラ砂漠を覆おうとするとこの影響で地域の気候が大きく変化する可能性があります。太陽光発電所の建設はすでに地域の生態系を破壊していますが、これほどの規模になると砂漠の景観を大きく変えることになります。ありがたいことに選択肢はソーラーパネルだけではありません。そして世界最大級の太陽光発電所では新たなアプローチを試みています。巨大な鏡です。モロッコのヌーア発電所は最終的にサハラ砂漠の約30平方キロメートルを覆う中高型太陽熱発電所です。この仕組みでは光が受光器へと反射させることでそのエネルギーを熱に変換し、さらに電気に変換されます。この鏡は地元の野生動物には危険な温度変化をもたらしますが、景観を変えてしまう恐れは低いのです。また加熱された設備が冷えるまでに時間がかかるため、日没後も発電を続けられることもあります。パネルか鏡かどちらを使うにせよ、産業用太陽光発電所は既存のエネルギーインフラに導入しやすいものの、その電力を地域の送電網を超えて供給することははるかに困難です。世界中の送電網をつなぐ方法を模索している国もあります。また多くの発電所では巨大なバッテリーにエネルギーを蓄えたり、電気を後で使えるようにクリーンな気体に変換したりしています。しかし今はまだこれらの技術は高価で非効率的なので頼ることはできません。さらに悪いことに産業用の再生可能エネルギーは化石燃料と同じ問題を抱えています。環境破壊的な採掘作業や二酸化炭素を排出する国際的なサプライチェーンに依存しています。幸いなことに太陽光発電は様々な規模のものがあります。産業用太陽光発電所から個々の建物や地方のコミュニティに電力を供給する小規模な設備まで様々です。これらのプロジェクトは送電網のない地域のエネルギー仕様を補完したり、パッシブソーラーのエネルギー源を供給できます。またソーラーパネルはいくつかの簡易な部品で構成されているため短時間で設置でき、更新も比較的容易です。実際このような柔軟性があるからこそ、この10年間で太陽光発電は安価で身近なものになりました。そのため人類のエネルギー使用量の増加に対応しようとするのならば、大小様々な手段が必要になるでしょう。
私たちは世界を救うためのツールと知識を持っていますが、次のステップは何でしょうか？ ed.ted.com/earthschool にアクセスして、従うべきロードマップと変化をもたらすために実行できる具体的な行動を確認してください。